AWS グルーを使ったサーバレス ETL の実装パターンというタイトルで、発表させていただきます。私、CX 事業本部の MAT チームに所属している、サーバーサイドエンジニアになります。で、普段やってる業務としてはですね、API とか IoT 用のバックエンドの仕組みを、AWS で構築したり、その中身の実装ですね、を、していたりします。データ分析とか可視化する前の ETL 処理の、実装っていうのをやっていたりします。よく IoT の案件とかでデバイスからですね、センサーデータが送られてきて、定期的に S3 なんかに保存されているっていうパターンが結構あります。で、これを分析して可視化してダッシュボードで見たいみたいなケースが結構あってですね、AWS で、これを実現しようとすると、大体こんな3つのレイヤーに分けられるのかなと思います。でまずやることとしては、時系列のデータっていうのを収集して貯めておくっていうデータレイクのところですね。でその後、分析処理っていうのを、例えば Amazon Redshift なんかで行って、あとは、ダッシュボードで可視化するためのサービスを使ったりなんかします。ここで一つ問題になるのが、S3 に溜まっているデータっていうのがですね、割とそのまま使えないケースっていうのが多くて、例えばデータフォーマットがバラバラであったり、非構造化、半構造化データが含まれている場合があるので、ここら辺の、ちょっとしたクレンジング処理ですね。っていうのが必要になってきますよという話になります。ETL っていうのが、処理が必要になってきます。で、ETL 処理なんですけども、それぞれ、E と T と L、頭文字取って、エクストラクト、トランスフォーム、ロードの略ですね。S3 から、データを抽出してきてあげて、で、必要な変換をかけてあげて、データをウェアハウス側にロードしてあげるっていう処理を、指しています。で、例えば ETL で使える AWS サービスは何なんだろうっていう形で調べると、私、当初あまり詳しくなかったんですが、こんな感じで Google で皆さん検索すると思うんですけども、まずはじめに AWS グルーっていうサービスが出てくるかと思います。で、なんとなく読んでいると、サーバレスの ETL サービスですって書いてあって、なんか良さそうっていうふうに思いました。で、この後ですね、ドキュメントなんかを見てみて、完全マネージド型のサービスですって書いてあったり、その他はですね、グルーに関することをつらつらと書いてあってるんですが、いまいちちょっと分かりづらいなっていう印象でした。で、その後、AWS のコンソールですね、実際にポチポチ触ってみるっていうところをやっていたんですが、結構項目数も多くて、その機能が豊富だったので、いまいちグルーってつかみづらいサービスだなって思ったので、そこら辺のですね、背景を踏まえて、なるほど、わからんっていう感じになったんですね。でそこら辺の背景を踏まえて、今回皆さんにですね、AWS グルーの概要っていうのを、ざっくりとお伝えしたいなというのが1点と、あとは、AWS グルーを中心としたその ETL 処理、実際どうやってやるのっていったところですね。例えば、開発テスト、デプロイ、モニタリングに関して、どういうふうに回しているのかっていうところをお伝えできればなと思います。で逆に今回しない話としては、ETL やサーバレスの概念の話ですね。はい、ここら辺はしません。で、データ分析基盤、ごめんなさい、データ分析とか、可視化の手法の話も、今回いたしません。で、最後ですね、Amazon EMR とか、AWS バッチとか、対抗馬に挙げられるサービスがあると思うんですけども、ここら辺は、サーバーレスっていう枠組みから若干外れてしまうのと、結構オーバースペックだったりするので、今回のお話には含めません。ということで、ちょっと前置きが、ぐだぐだしてしまったんですけども、発表の目的としてはですね、グルーっていうサービスを、なんとなく聞いたことあるっていう方にはですね、サービスの概要が分かったって言ってもらえるところ、まず一つの目標に置きたいなと思います。で、グルーをなんとなく知ってるけど、実際にどうやって開発進めていいか分からないっていう方にはですね、実際の例を通して、実装のイメージが湧いたっていうところを言ってもらえれば、今回の発表の目的は達成になるかなと思います。ということで、アジェンダです。まず、初め10分ほどですね、グルーの概要っていうのを、お伝えしようかなと思います。その後、グルーに関連する、サービスの話を、少しして、最後、具体的に、私が例えば、普段どういう形で開発してテストしてデプロイモニタリングしているのかっていう実装パターンのところをお伝えできればなと思っています。AWS グルーよくわからんっていう声を、聞きます。で、僕の方も初め触ってしばらく経つまでは結構分かりづらいサービスだなというふうに感じていました。で、これ今改めて振り返ってなぜ分からなかったのかっていうのを整理してみると、結構実態つかみづらいサービスなのかなっていうのが、一つ挙げられます。で、機能が多かったり、実はその別のサービスの裏側で使われていたりって若干混乱するような、サービスなのかな。2番目がですね、これ何を指しているのかわからない問題って書いてあるんですけども、例えばラムダっ
て、知ってる方が聞くと、大体ラムダファンクションの実行基盤をイメージするかなと思います。ラムダの中にもラムダレイヤーとか他にもいろいろ機能あるんですけども、このファンクションをイメージするのが多いんじゃないかなと思います。今度ダイナモって聞くと、ダイナモ DB のテーブルを、イメージする方が多いかと思いますが、グルーって聞くとですね、イメージできるものが一つではないので、これだと何を指しているのか若干わからないというか、全部この文脈を踏まえないとわからないケースが結構多いです。グルーっていう文脈で使われているのは、大体この2つのメイン機能があって、この2つのどちらかになります。はい。AWS グルーのメイン機能ですね。テーブルとジョブ、この2つになります。逆にこの2つが分かっていれば、グルーのことは大体分かったって言えるのかなと思います。でまず、テーブルの方で言うと、よく言われるデータカタログのことを指しています。テーブルのスキーマ情報を持っていて、データそのものは持っていないものですね。で、このテーブルっていうのを、データベースっていうのを定義してあげて、そのデータベースごとに管理してあげるっていうような使い方ができます。で、今度、グルーのジョブですね。こちらに関してはもうちょっと分かりやすいんですけども、ETL 処理の実行基盤になります。大きく分けて、Python と Apache の Spark ですね。こちらが動かせる、実行基盤2つ用意されています。で、2つあったんですけど、最近ですね、Spark ストリーミングなんかも追加されて、この3種類から選ぶことができるっていったような形です。はい。で、2つメイン機能を紹介しました。で、このメイン機能がどういう立ち位置なのかっていうのがこちらに表しているイメージ図ですね。で左側がいわゆるデータレイクで、右側が、データウェアハウス側、データベース側とかそういった、イメージですね。で、どちらも AWS グルーのテーブルも、ジョブもですね、データレイクとデータベースの中間に位置するような機能になります。はい。で上の方で AWS グルーデータカタログって書いてあるのが、これがテーブルです。で、どういった動きをするのかっていうと、例えば S3 に入っているデータに対して、データスキーマっていうのをデータカタログで持ってあげて、右側のアテナからですね、クエリを発行して、データカタログ経由で、S3 からデータ取ってくるみたいな動きができたりします。はい。今度下にあるのが Job ですね。これが、ETL 処理の実行基盤で、先ほど出てきた Spark ですね。による、並列分散処理なんかが行えたりします。で、これデータカタログ経由でデータ取ってきてるんですが、これ何かと都合がいいので、例えばグルーのジョブからデータカタログを呼び出して、データカタログの参照先が向いている S3 からデータ取ってくるみたいなことが、できたりします。で、口頭でちょっと喋ったんですが、実演を踏まえてお見せしたいなと思います。例えばなんですけども、IoT のデバイスからですね、センサーデータが定期的に AWS の方に送られていて、それが、JSON 形式になっていて、S3 の方に定期的にこう保存されているっていうような状況を考えます。が、一方ですね、項目名とかデータ型がですね、実際にレッドシフトに投入したいんですけど、こちらではすごい扱いづらい状態になっているってケースですね。を、考えたいと思います。で、この図に書いてある通り、S3 とレッドシフトの中間に位置する ETL 処理を今回は、実演で見せていきます。まず E の部分で言うと、保存されている生データを S3 から取ってきて、T の部分でカラム名、データ型を変換してあげます。で、最終的にレッドシフトの方に投入してあげるっていうような流れです。まず蓄積されているデータがどんなものかっていうのを、サンプルで、用意しました。で、ここで書かれているのが、項目にデバイス ID、タイムスタンプ、ロケーションって書いてあるんですけども、デバイスごとの、時系列になっている位置情報を、ここで書いています。ここでどんどん送られてきているっていう設定ですね。で、何をやりたいかというと、項目名を変えたいって言ったんですが、このラットとロングって、ラティチュード、ロングティチュード、緯度経度の略ですね。これを、フルネームにちゃんと変えてあげたいっていうようなケース。でもう一点がですね、ちょっとデバイスの都合でストリング型で送られてるってケースですね。これを、データ型をちゃんと変えて、ダブル型に変えたいっていうユースケースを、想定します。で、ここでまず何やるかっていうと、まずテーブルを作成します。で、テーブルの作成は、手動で作成することもできるんですが、グルーの方で用意されているクローラーっていう機能を使えばですね、その S3 の特定のパスに入っている、ファイルとかに対して自動でテーブルを作成してくれることができます。右側小さくて少し見づらいかもしれないんですけども、データストアと、あとはスケジュールとか、すみません、大事なところはデータストアと、出力ですね。ここを指定してあげると、
元になるデータストアから、データカタログ、テーブルスキーマをグルーのデータカタログの方に出力してくれるっていうような、設定をしてます。はい。で、クローラー設定して、実行すればですね、テーブルスキーマっていうのがグルーのデータカタログの方に登録されます。で、右側に出てるのが実際のグルーのデータカタログのスキーマ情報になります。こんな形で、S3 のデータに対して、スキーマっていうのを、定義してあげることができます。続いて、ジョブの作成ですね。で、ここではあまり、凝ったことはしないので、シンプルにですね、グルーが自動生成してくれるスクリプトを利用します。で、設定としては Spark 2.4、Python 3、グルーのバージョン1.0を、利用していきます。で、次の設定で、ETL の、グルーのジョブがですね、どこからデータを読み込んで、どこに、ロードしてあげるのかっていう設定をここでは指定しています。で、データソースに関しては、先ほど作成したデータカタログを、参照します。で、ターゲットの指定に関してはですね、この実例なんですが、事前にレッドシフトのクラスターとか、グルーのコネクションっていうのを作成済みなので、グルーのコネクションで作成した、この接続っていうのをですね、割り当ててあげれば大丈夫です。はい。グルーのコネクションにはですね、データベースへの接続情報であったり、あと設定とかですね、が含まれていたりします。で、ジョブの作成に移るんですが、ここが、トランスフォームの部分になって、実態としてどういう処理を行うかっていうのが書けるんですが、こんな感じでマッピングを Web ブラウザー上から、指定することができます。先ほど言っていた、ラットをラティチュードに変えて、でさらにデータ型も、ダブル型で持たせたいっていうような処理ですね。こんな形で、クリック、ポチポチしていくだけで、マッピングがしてできます。でここまでいくと、グルーのジョブのスクリプトがですね、Python のスクリプトになるんですけども、自動生成されるような形になります。はい。あとはこのジョブを実行してあげて、実行が完了したらですね、レッドシフト側に、データが投入されていることを、確認します。で、下の方で、実際にレッドシフトに接続して、テーブルを参照してデータが登録されているということが確認できましたという流れです。はい。実演で、ちょっと Amazon の、コンソール画面からですね、いろいろ操作して ETL 処理を実装したんですけども、ここで少し振り返りさせていただきます。そもそも、まずは ETL 処理、何使っていいかわからないとか、どういう流れでやればいいかわからないっていうところからですね、大体今回やった例で言うと、クローラーを使ってデータカタログ作ってあげて、でグルーのジョブ、ETL がですね、データカタログ経由で S3 からデータ読み込んであげて、レッドシフトにロードしてあげるっていう流れを、ここでは、実演として紹介しました。で、なんとなくイメージ湧きましたでしょうか？湧いていただければ幸いです。で、ちょっと話はそれてしまうんですが、その後は便利な機能っていうのがあるので、ここで紹介しておきます。まず一つ目はワークフローですね。これは、ジョブやクローラーをワークフローで実行できるっていうものになります。トリガーに関しては、ジョブやクローラーの実行、起動タイミングですね。これを完全に制御できることができて、例えばスケジュール実行なんかを設定することが可能です。最後、開発エンドポイントになるんですけども、これはグルーのジョブが実行される環境と、同等の実行環境を、プロビジョニングしてくれる機能になります。なので、ここに接続して、ジョブのスクリプトを動かしてあげるっていう、動かしてあげて、動作確認するっていう手順で開発進めるのに、利用できます。で、ここまでがですね、グルーの概要になりました。あとここからはですね、グルーに関連する、サービスを少しだけ紹介したいなと思います。まず、一つ目ですね。よく比較に挙げられるものとして、ラムダで処理すべきなんじゃないみたいな話も、聞いたりします。で、結論から書いてあるんですけれども、例えばその並列度を上げたり、手早く処理したいって場合はですね、ラムダを検討すべきかなと思います。で、比較表の中に書いてある、まず頭2つですね。メモリーと実行時間に関して言うと、ラムダよりですね、グルーの方が多く割り当てが可能です。一方ですね、同時実行数で言うと、グルーに比べてラムダの方が多く、実行できます。要するに多く並列で実行できる数が、実行できるってことですね。で、課金額で関して言うと、どちらとも重量課金にはなるんですが、注意したいのが、グルーの課金額がですね、10分で切り上げられてしまいますと。つまり、10分以内のグルーのジョブを動かしていても、
すべて10分に10分として換算されてしまうので、あまり元が取れなくなってしまうっていうケースがあります。なので、ここは注意が必要です。あと、起動のオーバーヘッドですね。ラムダは割と早く立ち上がるんですが、グルーに関しては数十秒から長ければ、数分待たされたりするので、ここら辺の、全ての情報を踏まえてでもですね、並列度を上げて処理したい場合は、ラムダを検討すべきなんじゃないかなと思います。続いて、グルーのワークフローの話に移ります。で、グルーのワークフローと、ステップファンクションズの比較になるんですが、結論から言うと、ステップファンクションの方がですね、多少難易度は高いんですけど、柔軟に組めるので、こちらの方がおすすめかなと思います。グルーのワークフローは、組み方は割と楽で、複雑さっていうのは少ないんですけど、その分、柔軟さが、低いです。あと、連携先が少ないっていうのが結構目立ちますね。一方ですね、ステップファンクションズの場合は、JSON の定義でワークフローをゴリッと書かないといけないんですけども、分岐処理が書けたり、そのループの処理が書けたり、あとエラー時のハンドリング、エラーハンドリングとかの処理も書けるので、こちらの方が柔軟に組めるので、ステップファンクションズを使う方がおすすめだったりします。で、あとは、実は裏側でグルーを使っているサービスの代表例として、アテナが挙げられますね。ここに書いてある、上の方で書いてあるクエリ、クリエイトテーブルってものなんですけども、アテナの方でクリエイトテーブルして、ロケーションに S3 を指定してあげると、グルーの方に、データカタログとして、テーブルが作成されます。つまり、データは S3 に保存されているんですけども、テーブルのスキーマ情報はグルーのデータカタログに、保存されているっていうような状況ですね。なので、アテナから見たときには、グルーのデータカタログ経由で、S3 からデータを取ってこれるので、あたかもそのデータベースのテーブルのようにですね、SQL のクエリを発行できるといった仕組みになっています。で、以上がグルーの概要と、周辺サービスですね、関連するサービスのお話でした。これ以降は、グルーの、ジョブの開発、実際どうやって進めているのっていったところを、中心にお話ししたいなと思います。が、1点注意点なんですけれども、これ以降ですね、PySpark、Python シェルを前提とした話になります。では実装手順ですね。大体こんな形で、私の方では進めています。開発テストして、デプロイして、モニタリングして、ジョブがちゃんと動いているかっていう確認ですね。こんな形でやっています。まずはじめに開発とテストに関して、お話ししたいなと思います。で、グルーのジョブを開発するときのパターンとして、大体こんな、大きく分けてこんな4つのパターンがあるかなと思います。まず1番に関して言うと、グルーのジョブのスクリプトをローカルで作成するんですが、実際、グルーのジョブがその必要な AWS サービスに問い合わせなきゃいけないので、その AWS のサービスをモック化してくれるツール、例えばローカルスタックなようなものですね、を使って、完全ローカル環境でグルーのジョブの、開発を進めてテストするっていうようなパターンですね。で、2番のケースで言うと、グルーのジョブのスクリプトはローカルで置いてあって、でそれを実行するんですけれども、実際にグルーが使う AWS サービス S3 とか AWS グルーのデータカタログとかはですね、AWS のクラウド上にある実際のサービスを使うっていうパターンです。でこちらは本番環境を使ってしまったら、大変なので AWS の開発アカウントを新たに発行して、開発アカウント内で、サービスに接続するっていうようなケースになります。3番は、先ほどちょっと出てきたんですけども、グルーの開発エンドポイントですね。こちらを利用するっていうパターンです。で、こちら、開発エンドポイントを立ててあげると、ここでですね、グルーのジョブが動かせるので、例えば Apache Zeppelin や、他にも PyCharm のプロフェッショナル版が使えたと思うんですけども、ここに接続して、ジョブ自体は、AWS の基盤上で動かすっていうような、パターンです。で、最後4番目ですね。こちらはもう実際にジョブのスクリプトをアップロードしてしまって、もう実際のジョブを動かしてしまうっていうようなパターンになります。はい。で、この、4つお話ししたんですけども、大きく分けて2つのカテゴリーに分けられるかなと思います。はじめの1番と2番目は実行環境がローカルにあるっていう点。3番と4番では、実行環境が AWS グルー上であるっていう点ですね。こういった違いがあります。それぞれ、どういったところが、違うのかっていうお話を、させていただきます。で、ここすごい文字でぐちゃっと書いてあるんですけれども、ちょっとまとめるのが難しくてですね、こんな文字で書いてしまったんですけども、
なるべく口頭で、伝わりやすくですね、説明させてもらいます。まず1番と2番で言うと、グルーのそのジョブのスクリプトが、実行環境がローカルになるので、かなり、デバッグとかテストがやりやすいです。一方でですね、ジョブの実行時に発生するような、実際のジョブを動かしたときにですね、AWS 上で動かしたときに発生するような権限エラーとか OMM とかには、気づきにくいっていうデメリットがあります。あとはグルーのジョブで、スパークを利用する場合なんですが、これローカルでやろうとすると、実行環境を整えるのがかなり大変です。はい。例えばそのバージョンのフイッチやその AWS グルーリブスっていうグルーのジョブを、の用のライブラリがあるんですけども、こちらの既存の不具合なので、結構はまりやすかったりします。で、スパークですね。これを利用する場合は、ある程度のマシンスペックが必要ってところも、注意が必要です。で、これ特に1番のケースに当てはまるのですが、Mock ツール利用するのもいいんですけども、その利用できる AWS サービスがそもそも限られていたり、Mock ツール自体の不具合に当たったりするので、この1番のパターンを使えるケースっていうのは割と限られているんじゃないかなと思います。で、次3番、4番ですね。グルーのジョブを、AWS 上で動かすというようなパターンです。で、これコードの実行環境が AWS 上なので、権限エラーとかメモリー割り当て量が適切かといった、ところがですね、すごい確認しやすいっていうメリットはあります。あとは実行時間が、計測しやすいっていうメリットもあります。が一方で AWS 利用費は高くなりがちです。開発エンドポイントは一度立てると立てっぱなしになるので、これ消し忘れたりすると結構な課金額が、請求されたりします。で、グルーのジョブもですね、先ほど言った通り10分で切り上げられてしまうので、何回も何回も実行していると、それなりの請求が発生するので、注意が必要です。で、次がその4番目に当てはまるケースなんですけども、グルーのジョブ実行して終わるまで結構待たされるので、4番目だけで開発しようと思うとかなり辛いです。すごくデバッグしづらいです。1番から4番まで話してきたんですが、個人的には2番と4番を組み合わせるのがいいんじゃないかなと思っています。実際の開発でもこの手法をとってます。で、選択する観点なんですけども、4番っていうのは実際にその AWS 環境でちゃんと動くかどうかっていうのを確認ですね。これはいずれにせよやる必要があると思ってます。なので、観点としては4番プラス、どれか開発しやすいものですね、選べばいいかなと思っています。私は、2番を採用しているので、今回は2番と4番に関して、お話ししたいなと思います。はい。で、1点注意ですね。これ以降、コード出てくるんですが、分かりやすさ重視のため、不要な箇所などは、省略しています。ご了承ください。まず PySpark を利用する場合ですね。こちらはどのように開発進めていくかっていう話をさせていただきます。で、事前のセットアップがやっぱり必要です。Spark を実行する環境が必要なので、ここら辺の、インストールであったりっていうのをやらなきゃいけないんですけども、ここら辺のやり方などはですね、AWS のドキュメント上に書いてあるので、こちらを今リンク貼ってある、上から2番目のやつですね、を参照していただければなと思います。で、もう一個気をつけなきゃいけない、AWS グルーリブスですね。グルーのライブラリなんですけども、こちらの既存の不具合があってですね、これが結構ハマってる人が多いので、ここへの対処は、必要になります。ここの、GitHub の一周に飛んでいただくと、対処法とかが書いてあるので、それを参考にしていただければ、この不具合は一時的には回避できるかなと思います。ローカル環境での環境構築大変なので、ここら辺をですね、Docker ファイル化して、開発メンバーで共有するなんてことも全然ありだと思います。実際の開発では私の方では Docker ファイル用意して、使っていたりします。で、2番目のパターン、実際どういうふうに、進めていくかっていう話なんですが、PyTest って書いてあるんですが、一旦忘れていただいて、何をやりたいかっていうところ、そもそもお話ししますね。で、左上の、AWS コースページを見ていただくとわかるんですが、先ほどとやりたいことはそこまで変わりません。S3 から吐き出されたデータを、グルーのジョブがデータカタログ経由取ってきて、で、今度吐き出したいっていうところですね。吐き出す先は、今回は S3 にしています。これはちょっと簡略化のために S3 に、しました。はい。その、吐き出されたやつを Amazon Redshift Spectrum の方で読んでくるっていうような状況ですね。で、これを、ローカル環境で、グルーのジョブを実行するパターンに置き換えて開発で進めたいっていうようなシチュエーションになります。
で、まずですね、やることとしては、PyTest を利用することを考えます。でなぜかというと、この AWS グルー libs に、グルー PyTest っていうのが含まれてですね、要するにグルーの PyTest を実行できるようなスクリプトが事前に用意されています。なので、これを利用することを、まず考えます。ということで、まず簡単なテストコードを書いていきます。これ、ローカル環境のスクリプトですね。はい。すみません。テストコードですね、こちらは。で、簡単にグルーのジョブが受け取る引数っていうのをここで書いてあげて、で、その後グルーのジョブの起動をするメソッドを、読んであげるっていうような流れになります。一方、ソースコードの方はですね、先ほど設定した、引数を受け取るっていう処理と、あとは、セットアップですね。ジョブの初期化処理になります。ここら辺のセットアップ処理を、書いてあげて、あとはコミットっていう、すごくシンプルで簡単なコードを、テストコード、ソースコード両方とも用意します。ここまでできたら、PyTest を実行します。で、先ほどの、グルーの、ライブラリですね。用意されている PyTest を実行すると、テストが実行されるので、ここがですね、まずグリーンになって通ることを、まずはじめに、確認します。で、実際にその AWS 環境に接続するっていうのを前提としているので、クレデンシャル情報とかのセットは、お忘れなくやってください。ここまでできればですね、あとは徐々に育てていくだけになります。で、ソースコードの方をですね、どんどんこう拡充していってあげればいいんですけども、まずそのダイナミックフレームの作成って書いてあるんですけども、これがそのデータカタログ経由で、データを読んできている処理になります。ダイナミックフレームが AWS が提供しているSpark のデータフレームのようなテーブル形式でデータ操作が行えるような、フレームワークみたいなものになります。で、ダイナミックフレーム形式で、データを作成して、その後マッピング処理ですね。先ほどちょっと出ていたロケーションのカラム名を変えてあげたりとか、型変換してあげたりとかいったマッピング処理を、下の方では書いています。マッピング処理が終わったらですね、ダイナミックフレームをそのまま利用するのも、いいんですけども、そもそも、利用、なんだろうな、便利なメソッドいくつか用意されているんですけども、ちょっと対応できないっていうケースが結構あったりします。その際は、Spark のデータフレームに変換してあげて、そちらの方のメソッド、便利なものを使ってあげるっていうような処理ができます。はい。なので、まずデータフレームに変換して、カラム名の追加であったり、パーティションの再設定ですね。やってあげて、再度ダイナミックフレームに戻してあげるっていう、相互変換を間に挟んでいるっていうような形になります。で、データフレームを組み合わせて、ここら辺の処理が書けたら、最後 S3 への保存ですね。これもダイナミックフレーム経由で S3 のディレクトリであったり、パーティションを設定してあげれば、あとフォーマットですね。設定してあげれば S3 に吐き出されるようになります。で、ソースコードを充実させていったんですが、テストコードの方もですね、可能であれば、いろいろ処理を含めていった方がいいかなと思います。例えば、テストの前後処理とかで、その S3 に置いてあるテストデータを毎回作成してあげて、終わった時点で消してあげるっていうような処理ですね。これ辺の前後処理を書いてあげることで、テストの再現性っていうのは上がるんじゃないかなと思います。で、テスト自体もですね、ジョブを起動して終わるんじゃなくて、実際に最終的に S3 にアウトプットされた、データを取ってきて、で正解データを用意しておいて、その結果が意図した通りのデータになっているかっていう確認を取るようにすれば、より良いコードが書けるんじゃないかなと思います。で、ここがですね、最後、ちょっとした tips になるんですが、うまく設定すれば、デバッグ実行なんかもできますよっていうところになります。私の方ではですね、普段 VS コードを使っていて、で、デバッグ実行なんかして開発進めてるんですけども、ここら辺のランチ .json の、設定があると思うんですけど、そこの環境変数ですね、演文の下の Python パスと SparkConf ディレクトリ、ここら辺の設定を向き先ちゃんとしてあげればですね、例えばブレイクポイントを置いて、デバッグ実行して、その、途中の結果どうなってるかって確認しながらですね、開発進めることができるので、非常におすすめです。ここまでが、PySpark を前提とした、2番ですね。2番での、開発テストの進め方をお話しました。じゃあ、Python シェルだとどうなるのっていう話を、ここからしていきます。で、Python シェルの方で、事前に用意するものは本当に少ないです。はい、ただ1個加わっているのが Pandas っていうライブラリで、データのその集計処理とか、あと ETL 処理とかですね、加工処理とかすごいやりやすいライブラリなので、Pandas を使うことをお勧めしています。で、左側の
構成とか、あとはソースコードのほとんどの内容とかは、先ほどのものと変わらないんですけども、やっぱ一点違うのは、Pandas のデータフレーム使っているところですね。で、やっぱり本当に便利で、なんかこれできないかなって調べると、大体 Pandas のデータフレームでできたりします。例えばその欠損値をうまく穴埋めしてあげたり、条件に応じてデータ、抽出したデータにその変換処理をかけてあげたりみたいなところですね。非常に便利で使い勝手がいいです。なので、PySpark で、スパークを使うのもいいんですが、こと足りるならというか、要件が、マッチするならばですね、Python シェルで、Pandas を利用することを検討するのがいいんではないかなと。で最後、4番ですね。この Glue のジョブを実際に動かすっていうパターンです。スクリプトは事前に作成してあって、もう実際にアップロードして、で、実際のジョブを開発アカウントなんかで動かすみたいなケースですね。で、これ Python シェルでも PySpark でもどちらも同じになります。で、必要なのは、Python と Bot3。Bot3 はその AWS にアクセスするために必要ですね。で、PyTest なんかを使っていきます。で、もうこれ実際の AWS Glue のジョブ、作成済みのものをキックするっていうテストですね。で、キックするときに、先ほど設定した引数っていうのをオーバーライドして指定できるので、例えばそのデータソースであったり、データターゲットの向き先をテスト用のものに変えてあげるっていうこともできたりします。でまず確認することとしては、このジョブがちゃんと起動しているかどうかっていうところを確認するところですね。なので、ステータスコードを取得して、200返ってきてるかどうかっていうのを下の、テストコードの下の方では確認しています。で、テストコードの続きになるんですけども、可能であれば、ジョブが完了するまで待って、その結果が、ごめんなさい。ジョブが完了するまで待って、ジョブが成功していることを確認して、そのテスト結果が、意図したものになっているかっていうのを確認できればいいのかなと思います。で先ほど、引数をオーバーライドしてテスト用のバケットに向けるっていう話をしたんですけども、そこで必要最低限のテストデータだけ用意しておいて、なるべく、短い時間で実行できるような仕組みにしておけばですね、ジョブが完了するまで待つっていうことは、可能なんじゃないかなと思います。はい。これもユースケースによるんですが、できる場合はやった方がいいかなっていうところですね。はい。で、4番に関しては以上になります。はい。次はデプロイの話に移っていきます。で、デプロイに関してはすごくシンプルです。まず、グルーのジョブの実際のスクリプトはですね、S3 の方に、アップロードしてあげて、それをグルーのジョブの方から、パスを参照してあげれば、そこを読み込んでくれて、グルーのジョブが実行されます。が、外部ライブラリに関してはですね、例えばそのパンダス、さっき出てきたと思うんですけど、パンダスをローカルで pip インストールして、そのパッケージ化して S3 に上げても、そのままでは、違うことができなくてですね、これはそのビルド環境が違うから、そのまま使えないので、グルーの Python シェルで Pandas 使う場合はですね、この wheel ファイルっていうのが使えたりします。で下の方に、セットアップツールインポートセットアップって書いてあるんですけど、これセットアップ Py ですね。セットアップコンフィグで、こちらをもとに Wheel ファイルを作成してあげて、S3 にアップロードしてあげることで、グルーのジョブがそこを参照して、で、ジョブが起動時にですね、この Wheel ファイルの内容をもとに必要なライブラリをインポートして、で、晴れてグルーのジョブ内で使えるようになるといったような仕組みになります。で、次、グルーのリソース周りですね。例えばテーブル、ごめんなさい、データカタログとか、クローラーとか、ジョブ周りですね。ここら辺のリソースの作成なんかは、私の方ではテラフォームを使って行っています。で、特に特筆すべきことはないんですけれども、テラフォームで書いている分には、何も不自由なく書けているっていうのが、お伝えできればなと思います。で、最後、モニタリングですね。で、実際はどのようにモニタリングしているのかっていうところなんですが、グルーのジョブに関して言うと、ジョブのメトリックスを有効化するオプションがあって、これを有効化することで、クラウドウォッチメトリックスの方に定期的にメトリックス情報が吐き出されるような、仕組みになっています。で、下の方のグラフを見てみると、左側に関して言うと、S3 からどれだけ、リードしたかライトしたかっていう情報ですね。ここら辺で、確認することができます。で、右側で言うと、これメモリーの情報なんですけども、スパークの
ドライバーとエグゼキューターがそれぞれどれぐらいメモリ消費したかっていうのが、グラフで可視化して見ることができます。まあ、モニタリングしてるだけじゃなくて、アラート通知もしたいよねっていう話が出てくるかと思います。で、ここで使うのが、クラウドウォッチイベントの方で、下の方にちょっと小さくて見にくいかと思うんですが、イベントソースの定義ですね。イベントパターンっていうのを、ちゃんと設定してあげると、例えば特定のジョブに対してステートがフェイルになったらイベントを発火してくれるみたいな、パターンの構築ですね。カスタムイベントパターンの構築って書いてあるんですけど、ここの定義が、できますと。で、これをやっておくと、右下に書いてあるようなイベントが受け取れるようになります。で、このイベントを、向き先として Amazon SNS に投げてあげて、その後、E メール通知してあげたり、例えば、ラムダに向けさせてあげて、この受け取ったラムダが、クラウドウォッチのカスタムメトリックスですね、に、書き込んであげて、グラフで描画するなんてこともできたりします。で、以上がですね、どのように開発テスト、デプロイ、モニタリングを、私の方で実際どのように進めているかっていうところをお話ししました。はい。で、今回の発表に関してはまとめはないんですけれども、初めに目的として挙げていた、皆さんにその AWS グルーっていうサービスの概要が分かったって言ってもらえれば幸いです。で、もう一点ですね、実際に実装したことがないよっていう方に関しては、AWS グルーでの実装イメージが湧いたって言ってもらえれば幸いかなと思います。質問の方に、移らせていただければと思います。開発中にグルーの使いすぎで想定以上に課金が発生したといった失敗談があれば聞いてみたいです。実際の開発案件でどれくらいの課金が発生し得るのか。まず開発エンドポイントに関して言うと、僕も初め知らなくてですね、これ。で、週末立てっぱなし、消し忘れて週末立てっぱなしにしていて、1万円ほどかかって上司にすいませんと謝った経験がありますで、開発エンドポイント立てるときもですね、その、グルーの DPU っていう、課金額の元になる単位があるんですけども、これを、2とか最小限に絞っておけば、そこまで大きな課金が発生せず、小さいスクリプトなんかは実行できたりします。しくじったとしても大体それぐらいの金額っていうのが。そうですね。DPU サイズ10にして、週末土日動かしてたとして、1万円超えてごめんなさいって言った記憶がありますありがとうございまはい。す。それでは次の質問に移らせていただきます。AWS グルーで実装する場合、RPA の実装のようにワークフロー画面を利用してノーコーディングで実装することは可能でしょうか。先ほど画面で、実演で見せた通り、ノンコーディングで一見できそうなんですが、やっぱり端的に言うと難しいと思います。それだけでは済まない場合が結構多いので、はい、ノンコーディングで済む場合は、ものすごく限られている状況かなと思います。次の質問です。グルーの開発エンドポイントを使った開発時に、グルー PyTest のようなテストコードを実行することはできますか。後日ブログであったり、回答させていただければなと思います。続いて、今回ご紹介いただいたセンサー情報の加工のみならず、S3 に蓄積したデータが、勤怠や営業情報などの場合も、グルーを ETL 処理として利用することは有効でしょうか。できなくはないと思います。そもそもデータレイクの方に保存されているデータの形式にやっぱ依存してしまうんですけども、例えば先ほどみたいにうまくデータカタログに、落とし込むことができれば、データカタログ経由でグルーがデータ読んでくることができるので、そうですね。その時点では扱いやすい状態にはなっています。なので、加工処理自体もやりやすい状態にはなっているかなと思います。最後の質問となります。グルーのジョブマークの挙動がよくわからないのですが、解説記事などありますか。 AWS のドキュメントの方にありますね。グルーのジョブブックマークのことですよね。S3 のファイルとかをグルーの方が読んでくるんですけども、前回どこまで読んだかみたいな、記録がされているのがそのジョブブックマークの機能になりますね。で、これ僕の方もいまいち挙動が細かく分かってないんですが、確か解説記事が AWS のドキュメントの方にあったのかなと思います。以上をもちまして、新井さんのセッションを終了したいと思います。改めて新井さん、お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。